様からプレゼントしてあげてください。続きましてですね、一家隊にゃん坂踊りの皆さんです。この踊りは一家隊舎で生まれたと言われる南部信長公ゆかりの踊りが一家隊にゃん坂踊りの始まりと言われております。にゃん坂にゃん坂が三叉三叉に変わっていたという伝えもあり、一家隊にゃん坂踊りと三叉踊りは共通点があるとも言われ、一家隊新田地区で代々伝えられております。それでは一家隊にゃん坂踊りの皆さん、お願いいたします。Thank you.
どうもありがとうございます。今一度大きな拍手をお願いいたします。